州道です。今筑紫の大杉田ところ、こういった交通量です。結構交通量が多い、九州道を今下ってます。眩しいね。まだまだ流れてるからいいよね。これが詰まって、そのうち詰まってくるから。出せない車は追い越し車線を諦めて中央とか左に寄ってほしいなって。事故の元だからね。後ろの人イライラして、イライラしてもやっぱり煽り運転をやめましょう。煽られてることに気がつくのか。運転だけで精一杯かもしれない。木山パーキングエリアは、スルーします。宮崎に向かって頑張って走ります。以上、皆さん気をつけましょう。楽しいドライブを。